ああ、そうきたか。あ、この歌聞いちゃった。やけに透き通って見たりしたんだ。はい。うわ、どこなる？じゃあ花火飛ぶから気をつけろ。花火。うわー、近いからええな。すげえな。透明になってこれすげえな。こうやってさ、こう頭までさ、いいね。バーンってこうやってさ、バーンってやばい。ああ、真上に来よるの上。水星が落ちる、水星が。水星が落ちる。動いてるのに違うって俺らが動いてる俺らが動いてるみたいな。綺麗綺麗。そこにスーパーマンってじゃちっちゃかったな。あ、でも見て、キラキラなってる。かわいい。じゃん。せーのパー。おお。なんか最後に星型みたいになった。一回大きい。すげえ。生を見なさい、生を。なんかめっちゃ花火の匂いする。火薬の匂いがな。ええ感じで煙が流れていくよ。綺麗綺麗。あ、上がったほら。おお。すげえ。すごいな。めっちゃキラキちゃんとラする。玉が見えるほら。勝ったよ。ほら勝ったよ。玉が見える。面なん白いな。だ勝った見える。この距離だと玉が見えるな。面白い。あ、ほんまや。玉が見える。なあ。玉見える。あ、綺麗綺麗。あっけ。綺麗な。あっけ。なんもないかな。あっけ。少しだけで。あ、ほんまや。高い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 。あそこや。あそこ。あそこや。あそこ。あそこ。いいや。あそこや。あそこ。完璧やな。俺絶対いるわ。君がいない世界でも。どんどん上上がっていく。どんどん近づいてくる。これやばい。これやばい。これやばいやんなかる。すごいすごい。やばいやん。すごい。でさ、バーンってきてここでさやったらやばい。次多分全然。お、いいね。頭横なりにかほら。足前に出して。はいはい、カメとか。
綺麗な。真上にあるみたいに思う。それでめっちゃやばい。めっちゃ綺麗な色。いろんな色があるな。綺麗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 。これあれや。綺麗。これ全部隕石やった。君の名前。終わりかい。どこへえんの？すげえ床に落ちとるジュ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 って聞こえた終わりかよ。ここにし、ここに。だってさ。あれ。絶対に。